ただいまより第5回 4.3 開示日本の誇り和の精神を世界へ奉納祭事を始めさせていただきます。
者だ如来因国家満開への諸尊一大教習釈迦前世極楽化衆阿弥陀四覚八万十二言日商業普賢文殊地蔵弥勒新寺木蓮諸賢少女人人節節異彩三郎の境外に申して猛作まさに内縁無数に地域節の国大日本仏法最初高梁山根光明四天王大五国寺中心がランクの上域において令和四年度はプロジェクトを今週し先週市並びに丸山市の来臨をかたじけなくし聖徳太子十七条憲法第一条岩井紀の恩義を賜ることありその始終遺憾となればそれ法山は聖徳太子御創建日本仏法最初の漢字他如来天宝輪所の聖域にして今度御本尊には聖徳太子御本寺へ久世観世音菩薩をあがめ奉り幕予楽大悲無限六道すべての修行を救い賜る道場なり太子十七条憲法第一条にのたまわくわをもってたっとしとなし逆らうことなきお胸へと背を云々とゆえに本日4月2日17条憲法4月3日17条憲法制定の吉祥日を選び第一条岩井紀のご誓願を希望しことごとく大使へ理の精神をもってこの絵にしに従いて集いし全男全女と共に世界の平和を念ずしかのみならず我ら誓願の灯しみとは諸仏諸仏の意気によって地域民族の垣根を越えてあまねく照らし共に支え合い喜び合いの世界を切り開かんことを祈願す仰ぎ願わくば本尊聖徳太子久世観世音菩薩並びに諸尊少女この根性を愛民の重せられすがなく大願を成就せしめとあわえふして幸福世界は国内安穏身体健全役で開運闘病英雄諸病必要両方苦渋しっかり成就より吉祥ならんこと愛し崩壊平等利益
開式にあたり、飛天王寺の総務部長、新井淳章様に奉楽を賜りました。誠にありがとうございました。私は司会進行役の臼井哲也と申します。どうぞよろしくお願いいたします。そして、この度の主催は和プロジェクト大使でございます。和プロジェクト大使の和は平和の和、大使は聖徳太子の大使でございます。本プロジェクトは日本の平和思想、和の精神を国内外へ発信する平和活動を行っている任意団体です。そして、この度はその一環として17条憲法を制定されたとされる4月3日に宗派を超えて全国の寺院で和をもってたっとしとなす奉納揮毫を同日開催する運びとなりました。ここ四天王寺では2名の書家が奉納揮毫をいたします。それではまずはじめに本プロジェクトの代表であります宮本達彦よりご挨拶させていただきます。和プロジェクト大使の宮本達彦と申します。本日はご参集いただき誠にありがとうございます。今から全国で読み上げられます代表挨拶、その前にこちら四天王寺では私が直接ご挨拶させていただきますので一言申し上げたいと思います。この度は38回で奉納揮毫を開始いたします。そして7校の高校書道部が参加してくださいました。高校生たちがこの催しに参加してくださることは本当に喜ばしいことで、日本の伝統文化、そして精神文化、次の世代にどうやってつないでいくことが、つないでいけばよりよろしいのか、課題でもありますので、こうした活動に高校生たちが参加してくださる、本当にありがたいことだと思っています。そして、その高校生たちに先日、お伝えしたことがございます。なぜ4月3日、この日に全国のお寺さんで奉納揮毫を行うのか、まあ、事情がありまして、前倒しをするところもございますが、なぜ4月3日なのか。実はこの日は第2の建国記念の日とも言えるんですよ。そう伝えてるんですね。どうして第2の建国記念の日なのか。今から約80年前、日本はアメリカと戦争して、そして、まあ、戦争に負けてしまいました。その時に一度すべてがリセットされて、憲法も何もかも全部決め直す、作り直すという作業が行われました。その際に建国記念の日をいつにしようかという話にもなった次第です。結果的には現在2月11日、初代神武天皇が即位した日にちなんで、その日を建国記念の日としておりますが、当時はいくつかの候補がございました。その中に4月3日の案が具体的にあったわけです。ではなぜ4月3日なのか。そのわけは17条憲法が制定された日と言われているからです。ではなぜ17条憲法を制定した日が建国記念の日にふさわしいのか。そこの第1条には和をもってたっとしとなすという、そういう文言が記されている、文言が記されているからです。私たちが何気に使っている言葉で、和という漢字をつく言葉がたくさんございます。和食、和服、和歌、和菓子。この和という漢字をもって、日本の文化、あるいは日本そのものを表すようになったわけですが、いつからそのようになったんだろうと、ずっと辿っていきますと、今から
1400年ほど前に聖徳太子が十四条憲法の第一条で和をもって尊しと出す。これが私たち日本人のあるべき姿、日本という国の在り方なんだと、日本人のアイデンティティを示されたわけです。だからそのような日を建国記念の日として制定するのがふさわしいのではないかと、そういうそのようになった次第でございます。約80年日本が戦争に巻き込まれずにここまで来られました。なぜなのか。戦争体験者の世代がこの国にはずっとおられました。そしてその方々は、あんな戦争は二度と起こしてはいけない、切なる思いが結果的に抑止力となって日本が戦争に巻き込まれずに済んだのではないかと私は考えております。しかし今その戦争世代の方々はほとんどいらっしゃいません。つまり戦争に向かわせない抑止力が今この国には失われてしまいました。次の抑止力を持たないことには、この国際情勢、いつ何時日本人が再び戦争に巻き込まれないとも限りません。ご承知の通り、ウクライナではついこの間まで普通の暮らしを過ごされていた方が今あのような状況に至っています。一言ではございません。次の抑止力、私たちは聖徳太子以来の和をもってたっとしとなす、そういう国民国家である、そのことに対する強いプライドと誇り、それを私たち日本人が強く抱くようになり、そして政治家の方々もそのことに対してプライドと誇りを持てば持つほど、このプライドにかけて我々は和を持って尊しとなすという国民国家であることを貫かなければならない。そうした今までのような日和見外交で国際社会、あっちに気を使い、こっちに気を使い、フラフラするようなこともなく、世界に対してしっかりと自分たちはこういう国だからなんだと腹を据えて、戦略的にも生き抜いていくことができるのではないかと、そのように思う次第です。そのためにもまず私たちが自分たちのアイデンティティをしっかりと認識すること、誇りを持つこと、それが大切だと感じております。2018年の4月3日から毎年このような形で全国のお寺で和を持って尊しとなす、そのメッセージを発信しておりますのもそのようなわけでございます。今回は節目の5回、第5回となります。引き続きさらにこの活動を全国に発信してまいりたいと思います。では最後に今から全国で読み上げられます代表挨拶を私の方から読まさせていただきます。人類はこの100年の間に猛烈な勢いで科学文明を発展させてきました。そして自然を克服しコントロールし、神の領域にまで踏み込みつつあるように見えます。しかしそのおごりと経済優先、拝金主義の浅はかさから地球温暖化と環境破壊の問題を起こしてしまいました。科学者たちはこれらの問題を解決するためさらに研究した結果、自然界の何もかも全てがつながっていることに気づきました。大自然の本質は循環と調和と寛容です。この究極の摂理は有形無形にかかわらず自然界の全てがつながっていることから生まれています。そして日本人はそれを和という一言で言い表しました。100年前までなら
他国を苛烈に追いやっても、勝者は利益だけを得て害を被ることはありませんでした。しかし、文明社会がこれほど隅々にまでネットワークが張り巡らされ、自然界のように互いに深く関わり、つながりを持つようになると、他国を蹂躙すれば、その害はダイレクトに自国に跳ね返り、身の破滅を招きます。つまり、人類も国際社会も深くつながればつながるほど、循環と調和と寛容という和の精神を念頭に置かなければ、生きていかれない時代に入ったということです。今、世界中がウクライナに同情しています。しかし、ここで気をつけなければいけないことがあります。何の罪もない大多数のロシア人が、その反動で差別を受け、迫害されることです。負の連鎖は悪循環しか生みません。寛容とは許しの精神です。私たち日本人はこの精神に誇りを持ち、和の民としてこれを世界に示し、実践しなければなりません。本日、世界平和と人々の心の平安を皆様と共にお祈りいただけますこと、心より感謝申し上げます。和プロジェクト大使代表宮本和彦、ありがとうございます。宮本代表、誠にありがとうございました。次に、訪問希望をいたします選手安子様をご紹介させていただきます。選手様はイラストレーターとして乳酸菌飲料のヤクルトやユーミンこと松任谷由実のプロモーションツールなど、企業のイラストレーション、キャラクターや商品パッケージとの制作で大変ご活躍されています。そして、書家としては2019年にパリへ渡航し、キリスト教のサン・シルビス教会、イスラム教のグランド・モスケド・パリで平和寄付をされました。本日はその時に発信された和の精神の英文メッセージをこちら、四天王寺で寄贈いただきます。それでは、ただいまより選手様の奉納記号を開始いたします。この度の開催趣旨であります世界平和と新型コロナウイルスの収束、人々の心の平安を共にお祈りください。
続きまして、丸山専用様の記号のご準備をいたしますので、しばらくお待ちくださいませ。丸山専用様は、主に大学や教室で書道の指導を中心に活動し、国際交流として国内外での展示、パフォーマンスなども行っていらっしゃいます。また、工芸の分野とコラボし、書を生かしたインテリア作品の制作に取り組むなど、新たな挑戦もされています。和プロジェクト大使の活動としては、法華宗、大本山、本光寺、関西ユダヤ教団、奈良県護国神社で揮毫されました。それでは、丸山様のご揮毫です。よろしくお願いいたします。
続きまして、前山様、お願いいたします。選手様、マリアナ様、どうもありがとうございました。それでは最後に四天王寺の総務部長、新井淳一郎様のお言葉を賜りたいと存じます。どうぞよろしくお願いいたします。先ほど宮本代表が
ほぼ丸かぶりという形になっちゃって、言うことがないんです。宮本さんとですね、初めてお会いさせていただいたときにですね、第一印象として、もう何かがパンパンに詰まって今でも破裂している人だなっていう、そういう印象がありました。それがお話をするについて、大谷さんとですね、この世界に対しての思い、志とか、そういうものが詰まっておられる方なのか、そしていろんな方を動かしてですね、いろんなお寺とか、そういう神社を巻き込んで、大きなことを成し遂げようと。そして、今回ですね、この記号、祝い記というお話、なぜ大事かと言いますと、我々、生物学、遺伝子学的に見まして、誰一人同じ人間はいない。そして今までここにも存在しえなかったし、今、新しい、今までなかったものを抱いて、このように生まれているわけですけれども、例えば一卵性双生児であったとしても、その出会いですね、出会った言葉と人と見てきた景色によって、徐々に個性が変わってくる、わけですけれども、そんな、言ったら我々の社会は異物しかない、異物 100% という状態でこの社会を築いているわけです。やはり異なるものだと喧嘩になってしまいますけれども、それがいかに平和にですね、幸せをみんなで追い求めていけるのだろうかっていう、その難題をですね、実はもう1400年以上前から答えが出ていたということ、それを今年ちょうどですね、亡くなりなんで公表されてから1400年という聖徳太子様がですね、作られた憲法17条という、通称十七条憲法の第一条ですね、この和を持ってた人なし、逆らうことなきを胸とせよ、人皆田村あり、また悟れる者少なし、ここをもって、あるいは君父に従わず、または倫理にたがう、しかれども、神やわらび、下むつびで、ことを論ずるにかなまば、地位ものずから通ず、何事かならず、この、和をもって、尊しとすることでですね、最後の結びが何事かならざら何でも発生することができるであろうということですので、ですね、皆さんがその和の精神を持ってこのいろんなことにですね、前お話もお会いした時にもお話しさせていただきましたけれども、そして和の説明をですね、宮本さんもされておりましたけれども、和というこの和プロジェクトの和、そして四天王寺も和宗というですね、宗派のお名前をいただいております。その和とは何か、先ほど宮本さんもおっしゃっておりましたけれども、和らぎですね、和みとか、そういう、優しいというイメージ、そして和服とかですね、和紙とか、和服とか、そういった、この国のものというそういう意味合いですね、和式とかですね、そういうこの国のものでありまして、そして、私が好きなのはですね、そのハーモニーですね、和音、異なる音階の音を一緒に出すことによって、異なるわけです。また違ったイメージの音が、そして、あえものですね、その和という字を書いてあえものと言いますが、これも違った食材を混ぜ合わせることによって一つの美味しい料理が出来上がる。で、その同じものを、ご飯を混ぜ合わせたとしても、大盛りご飯になるわけですし、小麦粉を混ぜ合わせても、小麦粉ですけれども、違うものですね、そういう食材を化学反応ですかね、出合わせることによって、それぞれの良さが引き立ってですね、一つの美味しい料理になる。それこそが、精神に、しっくりくる説明だなというふうに私は、思っておりまして、ですので、その最初に申しました、異物ですね、私とあなたは全く違う、けれども、そのいいところも悪いところもそれぞれ持っている、その良いところを、持ち寄ってですね、一つのことを成し遂げよう
表という言葉に集約されているものですね。そして、今回記号をされた先生方もですね、それぞれの個性を持って一つのプロジェクトで、この素晴らしい作品を作っていただいたということもですね、この和の精神がなければやはりプロとしての教授ですね、プライドというものがありますので、どうしても、私の方かと思いがちですけれども、そこをですね、仏様の前に、現れて法案を奉納されるということで、この和を体験するのではないかと思います。この習字というものもですね、私も頂いに書くことがありますけれども、やはり最初はお手本ですね、お手本との目標を持ってそれに近づく、しかしそれでは飽き足らずに、その型を破ってですね、新たな自分のスタイルを作り上げていく、それをもって、先生と呼ばれたり、プロと呼ばれたりするわけですけれども、それは人生でも、同じようなことではないかと思いますし、何事においてもそういうことが、当てはまるのではないかと思いますけれども、ここ最近ですね、和服を着るということも、特殊なこと、特殊な職業とですね、そんなに、浴衣とかですね、そういう特殊な要素、とかでしか、着ることは毎日着ることはなくなりましたし、和食もそんなに純粋な和食もそうそう、いただけるものではありませんし、そして和式トイレもね、だいぶ姿を消している状態だと思いますけれども、しかしの和の心ですね、その和の心っていうのは、昔から、この我々の心の中に脈々と息づいているものと、私は思っておりますし、この聖徳太子1700年、世紀ですね、さんの、この時期を機に、そしてこの和プロジェクトをきっかけにですね、この立ち会った方、そしてまたこれを何かのメディアでご覧になる方、お一人お一人にこの和という種がですね、広まっていって、それが世界平和につながっていけたら、我々としても、これに参加させていただく価値があったのではないかと思いますので、これからですね、次の100年に向けまして、このプロジェクト、そして四天王寺も、お大師さんの理念、お考え、教えを、後のように伝えていくために挑戦してまいりますので、一緒に歩んでいけたらと思います。本日はお疲れ様でございました。ありがとうございました。新井准将様、誠にありがとうございました。以上をもちまして、第5回 4.3 大使日本の誇り和の精神を世界へ、奉納祭事を終了させていただきます。皆様、本日は誠にありがとうございました。そしてこちらの皆様、お手伝いいただきました皆様にも心より感謝申し上げます。誠にありがとうございました。